果スタートいたしましたレースはレースナンバー31青年女子シングルスカル予選 A 組のレースです。対岸より4レーン京都府選抜浜谷さん、5レーン石川県選抜角谷さん、6レーン埼玉選抜川本さん、7レーン福岡県選抜高瀬さん、8レーン宮城県仙台大学松井さん。以上 5クルーで行われています。なおこのレースの4位までが明日の準決勝へ進出します。会場の皆様にお弁当からの処理についてのお願いです。お弁当の殻については14時30分までに弁当引き換え所までお持ちください。くれぐれも放置しておかないように会場の美化にご協力お願いします。会場の皆様にお弁当からの処理についてのお願いです。お弁当の殻については14時30分までに弁当引き換え所までお持ちください。くれぐれも放置しておかないように会場の美化にご協力お願いします。ただいま行われていますレースナンバー31の 500m 通過順位は5レーン、6レーン、4レーン、8レーン、7レーンの模様です。先ほど行われましたレースの結果をお知らせします。レースナンバー29青年男子脱出希望予選 A 組のレースです。1着4レーン宮城県宮城選抜タイム3分06秒89 3分06秒89 2着7レーン愛媛県愛媛選抜タイム3分07秒89 3分07秒89 3着咲いてるーこっからー嬉しがタイム3分12秒02 3分咲いてる咲いてー4着6レーン熊本県熊本選抜タイム咲いてるラスト頑張れー3分14秒95咲いてるラスト咲いてるラスト岡山選抜タイム3分15秒73 3分15秒73以上です。